どうも、てめえのハトにスイッチオン、スイッチオンです。ポケットモンスター赤、新品種になったら一発で即手持ちから退場企画やっていきたいと思います。さあ、前回の続き。前回は、突然ライバルが出てきて、なんと俺のポケモンが3体も消えて、でペンペンが入ったとこまでだね。で、今回はちょっとペンペンをいい感じに育てつつ、ペンペンって謎の草のことね。ペンペンは謎の草なんだけど、こいつをうまいこと育てて、吸い取るを結構鍛えてから、花田シティのジム戦に臨んでいこうと思いますということでね。いや、修造を殺したら俺はもうこの先の冒険がどうにもならないこと、どうにもならない可能性が出てくるからさ。お月見山から降りてきてばかりだから、まだまだ元気。お、岩男か。じゃあ山男だ。岩男じゃない、山男だ。悪い気ね。頭でかない。どう、吸い取る食らう。大丈夫か、大丈夫か、大丈夫か。あ、危ない。どう、あ、ダメだ、ダメ。ペンペン俺が守る。収蔵いけ。うん、よし、急所でこの通りか。キノコ、急所でこれなら大丈夫。カルチョップ、なんでこんな急所当たんの。急所当たりすぎちゃう。おーし、レベル22。石つぶて、で一旦ペンペンにしつつ、いや待ってよ、効果抜群かも。しかして体当たり、多分カルチョップみたいな技はないはずやけん。お、しかも吸い取るが先で、こっちの方が先で、なん、おお、ナイス。オッケーオッケー、じゃあこれで勝ったわ。オッケー、いいね。13、いいよ。ペンペンが使えるランクになってくるんじゃない。525円、しかも結構もらえるね。こいつも山男じゃない、もしかして。でペンペンを絶対倒して殺されてはいけないから、傷薬一応使っとこう。11か、まあ、いっか、いけるか。どうせこいつも山男でしょ。マサキの家に行くとか、その前に勝負しよう。あ、やっぱりこっちがマサキの家なんか。ほら、やっぱり山男ってことは石粒で。いや、弱く弱く、大丈夫大丈夫、弱く大丈夫よ。イワークも多分そんな素早さがないはずだから、こっちの方が早いと思ったけど、嫌な音してくるのか。どれぐらい食らう。いいね、マックスいく。おお、ナイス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 。締めつける。そんな食らわないの、大丈夫大丈夫大丈夫。オッケー、うん、身動き取れなくても大丈夫、身動き取れなくてもなんとか。よし、勝った、ナイス。早い早い、もうレベル10は早い。いいね、ペンペンが使えるレベルになってきたぞ。この林は近所のトレーナーが練習に来る場所さ。へえ、ちゃんと回復しとかんと怖いよ。収蔵、あと2人かな。口場、港のサントアンヌ号のパーティー、パパと行ったぜ。いいだろう。あ、お前金持ちだな、ボンボンか。おー、レベル15、毒のコーナー強いね。眠り粉も欲しいところ。悔しくないもん。傷薬、どっちにしよう。ちょ、収蔵とペンペンには。よし、
まだ結構トレーナーおるのね。私はミニスカウト、彼はボーイスカウト。よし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 。調子悪い、嘘つけー。お前がやばいだけじゃ。山男やな、こいつ山男でしょ。岬に住んでるポケモンマニアのコレクション見に行こうと思ってな。どう？いいね、レベル16。そろそろ臭い範囲になってもいいんじゃない？ワンギキでも今ならいける気がするな。16だし、もうそろそろ。しかも13でしょ、相手。もうこっちの方がレベルが高いんだよ。ハルチョップ、どう？いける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 。これなら勝てるわ。あ、そんな食らわないか。まあまあまあ、でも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 。相手を毒にさせた、プラス、吸い取るで、自利品で、勝てるな、これなら。しかもこっちは吸い取るで回復していくしな。オッケーオッケーオッケー。うおー、急所怖い、急所怖い。急所怖いけれども、急所に食らってもこの程度。で、しかも吸い取るでちゃんと回復もしつつだから多分大丈夫。オッケー。大丈夫やね。そう簡単には来ないはず。で、ここでワンリティから最後の吸い取る攻撃。で、オッケー。石粒テラスト、ありがとうございます。レベルアップに貢献してくれます。ありがとうございます。はい、しかも体力もいっぱい回復します。はーい、 OK、 やられたな。僕はボーイスカート、彼女はミニ。おお、さっきのやつ、お前さっきの彼氏か。お前ふざけんな、お前イチャイチャしやがって。お前彼氏と彼女一緒に近くおるんじゃないんかーいって、隣におるとかそういうわけじゃないんかーいって。必殺前歯が怖いかもしれないけど、レベルはもう16だ。 OK、 レベル17、もうこれで問題ないわ。しびれごな、ありがとうございます。よし、トホホって、トホホ、トホホ興味聞かねえな。あ、しかも前に出てくれたおかげでこれ取れるじゃん。わざましい19、わざましい19。何？地球投げか、空手技か。なるほどね。まだ取れないの？ちょっと嫌やな。結構おるな、まだ。あー、でももうちょっと体力的にも厳しいし、ちょ、一旦帰ろう。ほい、君と僕は戦う予感。そろそろ18上がってみよう。そろそろペンペンレベル18になっても負けそうな予感したよ。そんな負けそうな予感しながら戦うやつがいる？友達が可愛いポケモンいっぱい持ってるの悔しいわ。全然戦う感じのセリフじゃねえけどな。友達が可愛いポケモンいっぱい持ってるの、だから勝負しよう。言葉に脈絡がないぜ。謎の草、謎の草、お前もか。お前も謎の草使いか。悔しくないもん。そつけ、ついた？ついたっぽいね。こっちは？こっちにアイテムがある感じなんでしょ？ないの？ないの？ないんすか？誰もいねえし。え、誰もいないんだけど。ポケモンしかいないよ。こんにちは、僕ポケモン。あれ？ちゃうわい、わやまさき人で、しかも関西弁じゃん、まさき人でポケモンマニアや。あ、なんやその目は。暗算して信用してへんな。本当に関西人暗算とか言うの？言わんと思うんやけど。コンティアで実験に失敗してポケモンとくっつでもうたんやな。助けてくれへん？わやが転送マシン入るさかい分離プログラムを頼むで。そうや、そこのパソコンや。とんでもない技術力持ってんなお前。え、あ、こうか。スイッチは転送マシンの分離プログラムを起動した。強い、とんでもねえ技術。ポケモンと融合できるってエグいな。いや、大きい大きい、助かったわ。で、あのさん、わてのポケモンコレクション見に来たんちゃうんか。なんや、おもろないな。あ、そうや、俺っちゅうのもないけど、これやるわ。まあ、さっきから船のチケット、船のチケット、どこの、どこに行く？今、口場の港にサントアンヌーゴが来とんのや。ポケモントレーナーも行さん来るらしいで。チケットもらえたのはええんやけど、パーティーとか好きやないからな。代わりに行って遊んでええな。女の子もおる。
パソコンの画面に転送マシンで出ます。へえ。サントアンヌ号ね。女の子もおるかな。あ、ここ絶対アイテムある、絶対アイテムある、あるよあるよ、見とけ、あるよあるよ、めっちゃいいアイテムがあるよ。あれ、あらへんがな。ただの帰り道やないがな、ただの帰り道やないがな。ただの帰り道かーい。アイテムの一つや二つ置いとけー。さあ待ちに待ったジム戦に行きやすか。さあ花田ジム、一体誰がいるのか、どんなやつがいるのか。ん？ん？ん？あ、ここ行けんのか。おーす、ミランチャンピオン、アドバイスしよう。ここのリーダー、かすみ知ってるよ、かすみ。水に住むポケモンを使うプロフェッショナルだ。この時は植物タイプで 水を吸い取る作戦。植物タイプとか言わないよね。草タイプっていうの。なんだ植物タイプって。それから電気タイプでしびれさせるのもいいぜ。よーし、ペンペン、お前の出番だ。いけへん。これ見つかるのかな。見つかるの。あ、でもペンペンを育てるためにもわざと戦うぜ。まずは俺が出た、かかってこい。うおー、日焼けしてんね。カイパン野郎が勝負しかけてきた。カイパン野郎はダッツー。吸い取れ。青はアホは、ああもう最高。たった2しかかかってない、最高すぎる。あれそんなにくらってなくない。もっとドーンくらうと思ったんだけど、あれアホは。スイトルト、もうちょっと食らっていいと思ったんだけどな。そろそろ葉っぱカッターの一つや二つ覚えてよ。オッケー、18。シェールだ。いや今回はマジで修造の出番はないからね。おお、どういうこと？なんでこんなに食らんこいつは。何が違った？だって特防なかったよね。特防なんて項目なかったはずだぞ。めっちゃ経験値くれる、あざーす。こんなはずはない。いや、あるんですよ。だって草タイプだもん、俺が持ってるの。 OK。 君なんて私で十分。霞が出るわけじゃないわ。いや余裕ですから。残念ながら余裕なんですね。私は謎の草ペンペンがいるから。なんだ、ガールスカウト。あ、ガールスカウトいたんだ。トサキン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 。大丈夫、角ドリルでも持ってない限り俺が勝てる。早速ほんな、え、効果抜群なの。角でついたら効果抜群なの。なんで角でつくって一体何技。でも大丈夫、俺吸い取ることによって相手の攻撃、相手の体力を吸い取ることができるからね。大丈夫、はい、吸い取る。吸い取って、はい。で、さらに、マックス、尻尾振る、関係ありませんよ。暴力、下がりました、関係ありませんよ。はい、さよなら。あ、まだか。この最後の1か2あるかどうかっていうのがマジでわからん。本当に死んだかどうかが全然わからないよ。OK。451、めっちゃもらえる、ありがとう。レベル19、ね、眠りごな、ありがとう。もう勝った、かすみに勝ったも間違いない。こんなもん、こんなもん全員眠らしちゃいいんだろ。はい、ぬるげぬるげ。あのね君、ポケモン育てるにはポリシーあるやつだけがプロになれるの。あなたはポケモン捕まえて育てるとき何を考えてる。私のポリシーはね、水タイプポケモンで攻めて攻めて攻めて攻めまくること攻めまくることよ。そんな短絡的な攻め方でお前ジムリーダーになれるって。ジムリーダーの世界は甘いんだな。
霞が勝負にかけてた。シュトリマン。ドリーヌ。はい、吸い取る。あたい？知らん。急所？はっ。たった急所しか書いてないけど、急所ですか？ありがとうございます。シュトリマン、さよなら。バイバイ。はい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 、もう眠らせるまでもない。眠らせるまでもないですよ。スピードスターでも使ってくださいよ。はい。こっちほとんど食ってないんですよ。あなたが体力を吸うためにこっちはほとんど体力をマックスになる。だからあなたの攻撃って関係ないんだよ。はい、オッケー。408ありがとう。スターミーおるんか。スターミーいるんすね。ディフェンダー、なにディフェンダーを使った。防御力が上がった。何そういう小細工使ってくんの。え、めんどくせえな。あー、うるせえ。じゃあ眠り粉使わせてやるよ。それだ、そんな、おう、そういうことをしてくるなら眠り粉を使わせていただきます。はい、吸い取る。はーい。で、あなたが寝ている間にこっちは体力を全回復しちゃうわけですね。さらにこれを倒すことでペンペンはレベルは20になるんじゃないか。まだ寝ている。戦いの場というのにな、グーグー眠ってるとはな、余裕じゃないか。はい、まだまだ眠っている。さあ、そうして寝て永遠の眠りについちゃうんだね。さよなら、バイバイ。931、すっげめっちゃくれんじゃん。うん、私の負けでしょうがない。私に勝った証拠にブルーバッジをあげる。2079名、まあまあくれるね。ブルーバッジがあればレベル30までのポケモンはおとなしく言うことを聞くわ。それたとえ人からもらったポケモンでもね、それ戦っていなくてもイヤギリが使えて。おーっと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 、イヤギリ、イヤギリが欲しいんだけど、イヤギリがどこにあるので、レベル何？バブル構成か。スターミーバブル構成を使うまでもなく死んじゃったけどね。もしかしてだけど、うわー、ヌヌヌヌヌヌがおる。やっぱヌヌヌヌヌおるんや。いや、でもスイッチの名前もちゃんと入るんだね、勝ったら。オッケーオッケー。でも2人しかいないってことは、ここのジムに勝った人は今まで2人しかいないってこと。世の中そんなにポケモンに対して強い人いない。あ、そうだ、この後はどこ行くんだ。どこだ。サントアンヌ号下か。とは下行くのか。え、でも居合切りがないんだって。居合切りがないんだって。居合切り誰がくれんのよ。居合切りマジでわからん。ここまでにしとこうか。ジムも勝ったし。というわけで、また次回。バイバーイ。